東日本大震災から10年、福島の海に活気と笑顔が戻ろうとしています。福島、海からの便りです。福島県沿岸部の伝統産業、それは漁業です。親潮と黒潮ぶつかる潮目の海って言われてて、プランクトン豊富で魚種が多くて、特にカレー類とかヒラメ類とか、そういうフラットフィッシュって言われる魚のものがいい。福島県沖は寒流の親潮と暖流の黒潮がぶつかる潮目という海域。ここで獲れる魚介類は肉厚で身の質が良く、昔から常磐ものと呼ばれ、高値で取引されてきました。震災後、福島県は魚を獲る日数や魚種を限定する試験操業を実施。常磐ものと謳われる産地としてのブランドを守り抜いてきました。あ、じゃあ最高でしょうが、常磐ものだもの。最高。最高です。常磐ものの復活を目指し、世界的な研究機関も安全性の確保に取り組んできました。こちら福島県水産海洋研究センターは、福島県の水産業に関する試験研究を行う施設になっています。原発事故を受けまして、魚介類に対する放射性物質の影響に関する研究を実施しています。これまで6万6000検体を超えるモニタリング検査を行っています。平成27年4月以降、この国の基準値を超えたものは確認されておりません。で、それ以降約5年半以上を経過しております。魚介類については放射性物質を蓄積し続けないということが分かっています。原発事故の影響を受けた魚介類の数がどんどん減っています。それがですね、大きな要因の一つになっているという考えられます。さらに漁協でも自主検査を続けてきました。自主検査においても同様に 99.9% 以上が不検出という状況になっております。世界的に見てもこの福島県ほど多くの検査を行っているところは他にないと思います。十分に安全が確認されているというふうに考えております。現在、福島県海域における水産物の出荷制限は全て解除となっています。4月からは本格操業に向けた取り組みが始まります。あ、常磐もののシンボル、ヒラメです。競りでもヒラメは人気者。福島の漁師さん、常磐ものの PR をどうぞ。いや、福島日本一でね、まあ、騙されたと思って一度食べてもらいたいですよね。騙されるから。それでは、高級ブランド魚、常磐もののヒラメを産地直送、鮮度抜群で皆さんの元へお届けします。さあ、ご賞味ください。